はい、何ママ。私のどら焼き知らない？知らない。そう。お兄ちゃんじゃないの？あ、そうね。じゃあ聞いてみる。もしもし？はい、知りません。何よ。まだ何にも言って。あら、みんなここにいたんじゃない。うん。あなた、私のどら焼きちょっとどこに行くの？あなた、ちょっと。あなすごってた。あなたちょっと。これだぜ。開けなさい。あ、そうだ。もしもし？私のどら焼き。いただきマンモス。家族間通話無料ソフトバンク。あんな時代もあったねときっと笑って話せるわ。だから今日はくよくよしないで。今日の風に吹かれましょう。